アメリカンフットボール。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた快速を武器にした少年が主人公でした。それに魅了された友が、巨漢が、悪漢が集まり奮闘し、かつてはいじめた者たちが彼らの陰に入って助けとなり、家業のため一度は離れた仲間が戻り、脇を固め並みいる強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のような物語がありました。今ここにその世界が生まれようとしています。かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここに再現されようとしています。もしかするとここから世界は劇的に動き変わるのかもしれません。令和4年10月10日、場所は兵庫加古川陸上競技場にて、 NFA 日本社会人アメリカンフットボール協会主催、 2022X リーグディビジョン3ウエスト。本日の一戦は愛知ゴールデンウィングス対クラブアイランズの一戦が予定されております。試合開始12時キックオフ予定です。両チームのご紹介をさせていただきます。手前側、本日ホームスタンド側に陣取っております、カラーのユニフォームをまとっておりますのが愛知ゴールデンウィングス、1989年創部のクラブチームです。愛知県豊田市内の企業チームを練習拠点として選手主体で活動を続けているクラブチームです。近年は成績が良く、この4年間常にブロック優勝を果たしております。このコロナ禍厳しい中、5度目の挑戦 X2 への復帰を目指し今季挑んでおります。対しましてバックスタンド側に構えました、本日ホワイトのユニフォームをまとっているのがクラブアイランズ。こちらも歴史ある関西古豪のクラブチームです。株式会社ワールドの社内メンバーが中心となりチームが発足され、クラブチームとして現在も活躍しています。兵庫県芦屋浜を拠点として現在も活動している関西古豪のチームです。この両雄による一戦が間もなく行われます。試合開始までしばらくお待ちください。令和4年10月10日、兵庫県加古川陸上競技場にて NFA 日本社会人アメリカンフットボール協会主催、 2022X リーグディビジョン3ウエスト公式戦、愛知ゴールデンウィングス対クラブアイランズの一戦が行われます。試合開始12時ちょうどキックオフ予定です。これより試合に先立ちまして両チームによるコイントスが行われます。手前側に陣取りますブラックのユニフォームをまとっていますのが愛知ゴールデンウィングス、奥側ホワイトのユニフォームをまとっているのがクラブアイランズです。愛知キックオフ、クラブアイランズリターンで試合が始まります。本日の一戦は1クォーター10分の正式形式で行われます。両チーム左右に散りまして、これから試合開始のキックオフを行います。キックオフキッカーを務めますのは愛知ゴールデンウィングス2番毛利、名城大学出身。かつて名城大学にキッカーパンター専任にありながらキャプテンに抜擢された、そのスーパー素晴らしい逸材がここでキックオフを務めます。対しましてリターンをいたしますアイランズは23番と26番が構えました。23番は金城、江南大学出身、26番は沼、大阪大学出身。
さあアイランズリターン、リターナー26番、アイランズ陣20ヤード付近でボールデッドとされました。この位置で攻守交代となり、アイランズの攻撃に変わります。アメリカンフットボールは攻撃と守備に分かれて行う競技です。ボールを持った選手が倒れるまでを攻撃1回とし、ファーストダウン、セカンドダウン、サードダウン、フォースダウンとその回数を表します。攻撃権は4回、4回で10ヤードを前進し攻撃権を前進するか、相手陣地奥深くにある得点エリア、エンドゾーンを目指します。まずはクラブアイランズの攻撃となります。アイランズ自陣22ヤードの地点からのファーストダウン10、1回目の攻撃に入ります。攻撃権更新、必要距離は10ヤード。まずはランニングバックに投げ渡し、トスをして左オープンへのランプレーを展開しました。キャリアは23番、ディフェンス陣群がありまして、このランプレーによる獲得は1ヤードのゲインです。アメリカンフットボールは前進をゲイン、交代と交代をロスと表現します。先ほどのキャリアはクラブアイランズ23番の金城、江南大学出身。位置変わりまして、アイランズ自陣23ヤードからセカンドダウン9、2回目の攻撃に入ります。攻撃権更新、必要距離は9ヤード。今度はランニングバックにハンドオフ、手渡しをしまして中央突破を図りました。密集点をつく形で打開を図りましたが、キャリア23番、しかしこれもゲインは1ヤードにとどまっております。これによりましてアイランズ自陣24ヤードの地点からのサードダウン8の状況に変わります。攻撃権残り2回で、この残り距離更新8ヤードを稼ぐことができるでしょうか。アイランズクラブアイランズサードダウン8、さあここで三度3プレー目もランプレーを展開しました。キャリア26番、ハンドオフを受け右オフタックル付近をつきましたが、これによる獲得は1ヤードにとどまりました。アイランズフォースダウン最後の攻撃権になります。キャリア26番は沼、大阪大学出身のランニングバックでした。ここでアイランズフォーメーションを変えます。パンクフォーメーション、キックにより陣地挽回を図ります。ただしパントは攻撃放棄を意味します。さあこれを愛知リターンに入ります。リターナー17番、相手ディフェンスをかわし、相手陣45ヤード付近でプレーが止まりました。この位置から愛知ゴールデンウィングスの攻撃と変わります。リターンをしました愛知ゴールデンウィングス、17番は若月、静岡大学出身。クラブアイランズの最初の攻撃は結果的にパントにより攻撃放棄という形になりました。攻撃権は今度は変わりまして愛知ゴールデンウィングスに変わります。愛知相手陣46ヤードの地点からファーストダウン10、1回目の攻撃に同じく入ります。攻撃権更新、必要距離は10ヤード。パス成功、ファースト。まずアイランズはオフェンスが後方開始地点から後方より1回だけ許される前パスを選択しました。このパスをワイドレシーバー9番、8番が見事にキャッチしまして、攻撃権更新、ファースト。パスを投じましたクォーターバック7番は長浜、大阪市立大学出身。取りましたワイドレシーバーの8番はベリー・ヒューイット、失礼しました、海外からの参戦プレイヤーです。さあここでアイランズはランプレーを展開しようとしました。クォーターバックの位置に入りました13番がそのままスナップを受けて中央突破を図りましたが、しかしこれはアイランズのディフェンス集まりよく約3ヤードロスに変えられています。キャリアをしましたクォーターバック13番は吉田、名古屋商科大学出身のプレイヤーです。
下げられまして、愛知相手陣39ヤードからセカンドダウン13、2回目の攻撃に入ります。攻撃権更新、必要距離は13ヤード。パス成功。クォーターバック13番、今度はワイドレシーバー8番にパスを通しまして、約12ヤードゲインとしています。パスを投じたクォーターバックは吉田、取りましたワイドレシーバー8番はビリー・ヒューイット。愛知相手陣26ヤードからサードダウン、残り1ヤード。攻撃権更新なるでしょうか。この1ヤードの攻防に注目ください。愛知ファーストダウン。ここで愛知は手堅く中央へのランプレーを選択しました。託されましたキャリア35番、見事にこの期待に応えまして攻撃権更新です。愛知ゴールデンウィングスファーストダウン。ランニングバック35番は、水野、日本福祉大学出身のプレイヤーです。ここでフィールド上に負傷者が発生したため、審判によるレフリータイムアウトが入りました。ここまでの展開は愛知ゴールデンウィングスが攻撃を順調に進め、アイランズ陣相手陣20ヤードの地点まで攻め入った状況になっております。愛知はこのチャンスを生かすことができるでしょうか。逆にアイランズはこの攻撃食い止めることができるでしょうか。試合再開となります。愛知相手陣22ヤードからファーストダウン10。最高ファースター。クォーターバック13番、ここでワイドレシーバー86番にパス。これを取って86番タックル受けながらセカンドへフォートで攻撃権更新。相手陣深い位置へ倒しでまで進みまして攻撃権を前進しました。愛知ファースター。パスを取ったワイドレシーバー86番は山田、滋賀大学出身のプレイヤーです。愛知相手陣10ヤードからファーストダウン2ゴール。エンドゾーンまで残り10ヤードの位置になりました。タッチダウン。しかしここでイエローフラッグ、反則が発生しています。フィールド上に審判から黄色いウエストが落とされました。イエローフラッグ、反則発生を意味します。この反則はいずれにあったか間もなくコールされます。オフェンスの反則です。ホールディング、相手選手を掴んでおりました。アメリカンフットボールはボールを持っているチームは相手を掴んだり握ったりしてはいけません。10ヤードの抜体となりまして、先ほどのプレーは無効、ファーストダウンやり直しとなります。プレー再開となり、愛知相手陣20ヤードからファーストダウン2ゴール。エンドゾーンまで残り20ヤード。インターセプト。ここで愛知13番、一気にエンドゾーンへのタッチダウンパスを狙いました。ターゲットは8番、しかしこれを待ち構えていたアイランズ4番が見事にインターセプト。インターセプトにより攻守交代となります。ターンオーバー。
見事起死回生インターセプトを決めましたのはクラブアイランズ4番毛利、私の後輩になります、姫路獨協大学出身。アイランズ非常に厳しい状況をチーム代表でもある毛利が見事にインターセプトしまして、この窮地出しました。さあ反撃に入れるでしょうか。失礼しました、自陣1ヤードの視点からクラブアイランズファーストダウン10です。さあまず中央のランプレー、フルバックのダイブプレーによりまず確実に距離を稼ぐ形で前進いたしました。キャリア26番、厳しいプレッシャーの中約1ヤードゲインを果たしています。クラブアイランズ自陣2ヤードからセカンドダウン9、陣地厳しい状況続きます。クラブアイランズさあ再び中央でランプレー、パワープレーによりできる限り陣地挽回を図っていきます。これもしかし愛知のディフェンス集まりよくゲイン1ヤードにとどまりました。アイランズ攻撃権は奪還しましたが、しかし陣地厳しく展開が難しい状況を強いられている。自陣3ヤードからサードダウン8の状況に入ります。攻撃権更新残り距離8ヤードをここで回復することができるでしょうか。パス不成功、ここでクォーターバックはパスプレーを選択しました。ターゲットは14番、タイミングパスによりこの状況を打開を図りましたが、しかしパスのタイミング合わずパス不成功となっています。パス失敗ですとボールの位置は元に戻され次の攻撃となります。したがってアイランズフォースダウン8の状況に変わります。アイランズ自陣3ヤードからフォースダウン8、こちらもパントフォーメーションを取ります。パンターがエンドゾーン内にある厳しい状況を果たしてうまくできるでしょうか。スナップミス、ボールがエンドゾーンへ越えました。これによりましてセーフティー、自殺戦となります。攻撃チームがエンドゾーン内でボールを持ったまま倒れる、あるいはボールをエンドゾーンの外に出した場合にはセーフティー、自殺戦となります。これによりまして愛知ゴールデンウィングスに2点が入ります。愛知ゴールデンウィングス2点、クラブアイランズ0点。またセーフティーの場合は通常とは異なり失点をした側が次のキックオフを行う形になります。必然的に愛知は次の攻撃権を得るチャンスを確保した形になります。アメリカンフットボールの得点方法は大きく分けて2通り、ボールをエンドゾーンに持ち込むタッチダウン、そしてゴールポスト内にプレースキックを蹴り込むフィールドゴールです。フィールドゴールですと3点、タッチダウンですと6点、さらにタッチダウンの後にはもうワンプレーあり、ここでキックを決めると1点、エンドゾーンに持ち込むと2点となります。これに先ほど挙げましたセーフティーを加えると、得点方法はワンプレーで2点、3点、6点、7点、8点となり、この加点方式になり引き分けが起こりにくい得点構造になっています。さあ、そのセーフティーによりまして、失点しましたアイランズのキックオフにより試合再開です。キックオフ地点はセーフティーの場合は自陣20ヤードとさらに後方に下げられた位置からのキックオフとなります。アイランズキックオフを務めますのは7番の砂川、手塚山大学出身のプレイヤーです。さあここでスクイビックゴロキックを選択しました。しかしこれを愛知は返します。リターンを避けるためあえて短いゴロキックによりリターンができない状況を作っていましたが、しかしこの状況を逆手に取るように愛知ゴールデンウィングス51番が見事にリターンしまして、アイランズ陣25ヤード付近からの攻撃を獲得しました。さあ愛知はここでさらに加点を目論む模様です。愛知相手陣26ヤードという絶好のポジションからのファーストダウン10、
さあまずは中央へのランプレーで状況を打開を図ります。このランプレー味方ブロッカーの力もあり約6ヤードのゲインと変えています。キャリアとなりましたランニングバックは30番の近藤でした。愛知大学出身。愛知相手陣14ヤードからセカンドダウン4、2回目の攻撃に入ります。攻撃権更新は14ヤード、得点を上げるエンドゾーンまで、失礼しました、攻撃権更新までは4ヤード、エンドゾーンまで14ヤード。パス成功、タッチダウン。ここを愛知13番、一気にエンドゾーンへのパス。ワイドレシーバー8番に目がけて投げまして8番、これを見事に相手ディフェンスからしてタッチダウンとしました。愛知ゴールデンウィングス6点獲得です。パスを投じたクォーターバック13番は吉田、名古屋商科大学出身。取りましたワイドレシーバー8番はビリー・ヒューイット。そしてタッチダウンの後のワンプレートライフォーポイントに入ります。キックフォーメーションを取りましてキッカー2番毛利のキックにより1点の加点を狙います。キック成功、1点追加。愛知ゴールデンウィングス9点、クラブアイランズ0点となりました。クラブアイランズが要所で相手に、愛知攻撃をしのごうと仕掛けておりますが、しかしこれをしのぐように愛知がまずセーフティー、そしてタッチダウンを重ねてリードを広げる形になりました。その得点を挙げた愛知ゴールデンウィングスのキックオフで試合再開となります。アメリカンフットボールは得点を挙げた側のキックオフで試合再開となります。必然的に得られる失点を、得点を奪われたアイランズの次の反撃に期待したいところです。さあアイランズリターン。このリターンは自陣20ヤードを超えたところでボールデッドとなりました。さあしかしクラブアイランズ自陣24ヤードからの攻撃に入ります。クラブアイランズ自陣24ヤードからファーストダウン10。パス不成功。ここでクォーターバック11番、ワイドレシーバー33番へのパスでしたが、このパスはわずかにコントロール合わずパス不成功に終わっています。パス失敗ですので開始点に戻され次の攻撃となります。アイランズ自陣24ヤードからセカンドダウン10。さあ今度は中央へのランプレーを展開しようとしました。しかしこれは愛知が素晴らしい出足を見せまして、このランプレーによるゲインを許しておりません。ノーゲインとなっています。しかしここでイエローフラッグ、反則が発生しています。このプレー反則はありませんでした。フラッグ無効という形になりプレー成立です。
しかし結果的にランプレーによるゲインはなくサードダウンに変わります。アイランズ自陣24ヤードからサードダウン10。インターセプト。ここでクォーターバック11番パスにより打開を図りましたが、このパスを取ったのは愛知19番。インターセプトにより攻守交代です。ターンオーバー。素晴らしいパス、インターセプトを決めたのは愛知ゴールデンウィングス19番の金井、千葉工業大学出身のプレイヤーでした。ここで第1クォーターの時間がなくなりまして、第1クォーター終了です。第1クォーター終わりまして、愛知ゴールデンウィングス9点、クラブアイランズ0点。攻守方向入れ替え、第2クォーターに移ります。